はい、静吉です。吉野矢の根に到着です。標高633メートル。高尾山より高いんですね。はい、ぐるっと回ってみますよ。これから、ここを降りていきます。こちら、今、妙峠から通ってきた道になります。こっちもルートがあるんですけど、まだ一度も行ったことがないので、そのうち行ってみたいと思います。はい。藤の町15名山、吉野矢の音でした。矢の根です。ごめんなさい。吉野矢の根です。はい。じゃあね。